みなさん、こんにちは。あきらです。りえです。二人合わせてジパングです。今日は前の動画の続きで、なんでモニターコースは1回じゃなくて5回あるんですか。はい、まずビオバディ1回でこう調子が上がります、効果が出ます。ビフォーアフターで1回でも出るんですけど、はい、だいたい、まあ、平均的な効果持続日数として5日間ぐらいって言われてるんですね。はいはい。でまあ、で5日ぐらい経つとちょっとあんまりわからないなって思う、わからなくなってくるなって言われるんですけど、はいはい、そのぐらいで、ね、そうですね、元には戻りにくいです。はいはい、1週間だと、ね、ここやったら、まあ、そうですね、ちょっと落ちてくる、はい、うんうん、その辺で1週間目ぐらいで、まあ、もう1回するこうや、そうですね。でももう5回なんだよ。あ、足りてないですねでまた2回目のここだとして、またちょっと下がってきて、また1週間目で3回目をグーンとする、うん、で3回目ぐらいで大体皆さんちょっと変化が日常でも分かってくる、分かってくるし、それもキープ しやすいなって思ってくるんですけど、はい、まあ、それ満足するところまで持っていこうとなると、平均やっぱり5回から状態が悪い方だと10回必要だと言われています。はい、はい、それでやっぱりビオバリモニターでも満足するところまで持っていきたい、せっかくなのでね、ということで5回という回数を決めてます。まあ、モニターコースじゃなくても普通の美容師にする人でも5回ぐらい受けた方がいいってことよね。うんうん、そうです、それはおすすめしてます。はい、はい、分かりやすい解説ありがとうございました。はい、いいえ、どういたしまして。それではまた次の動画でお会いしましょう。はい、ジパングでお待ちしてます。根本治療なら根本美容もジパング。